配信です。さあ本日の動画サムネタイトルのとでございますが、なんと、本日モデルジャパンミドルクラス3連覇の萩原志也選手のお越しいただきました。よこれはもう本当にありがとうございます。お越しくださってるんですけどね。今日もう聖地に来ましたよ。はい、聖地にでね、ちょっと映せないんですけど、いつもの背でかい人とも来てます。相方がね、はい、来てますんで、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。はい、で今日なんですけど、僕がね、萩原さんにちょっと聞きたかった1通の質問を用意してきましたので、はいはい、そのあたりをね、お話ししていきたいと思います、はい、非常に貴重な動画になりますので、ぜひ最後までご視聴いただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、はい、というか早速ですね、質問させていただきたいんですが、はい、まずちょっとね、お互いの印象的なところも話していきたいんですけど、はいはい、萩原さんに僕の第一印象とかあります？僕ね、はい、結論先に言うと、はい、めっちゃこの人ナルシストやな。間違いないです、ね、はい、2019年の日本大会の時に知って、うん、はい、僕 YouTube ちょっと見ていたの、うんうんうん、で、あ、今度 YouTube やってるから、はい、あ、なんかちょっと挨拶しようかなと思って、うん、はい、で挨拶してたら、その時シンゴこうやってて、はい、挨拶したら、うっ、決め顔で、本当に。はい、これ多分大会特有のあれですよね、うん、はい、まあそうですね、特有のあれですけど、うん、集中してるところに話しかけていっちゃって、うん、あ、クールなんだな、うん、そしてこうちょっと上向くと、うまっ、うっそみたいな感じだったからすごいナルシスト、はいはい、でもナルシストって本当にいいと思ってて、うん、ステージングがやっぱりナルシストじゃないと決まんないとか思ってるので、うん、はい、まあ、僕的にはその大会の向けて楽しみ方をちゃんと知っている方だなっていうのはすごい感じましたね、うん、コンセプトもしっかりしてるしね、うん、そうですね、本当におかしなことばっかりやってますけども、はい、いやでも本当にね、もうそう言っていただいてもうめちゃめちゃありがたいんですけども、うん、僕がね、萩原さんの印象としては、はい、やっぱりまあ2019年に僕まだフレッシャーズの時だったんですけど、はいはいはい、同じ東日本大会に出てたんですね、はいはい、で僕その時準グランプリで、で、うん、萩原さんが4位だったかな、4位でした。でそこからこう日本一になったのがすっごい印象的で、うん、で日本大会が僕フレッシャーズで6番でミドルの6番だったんで、そうそう、いや、なんかそこもかなり印象に残ってて、でそこから、まあ、いろんな YouTube 見ていく中で2連覇3連覇ってなって、うん、もう本当になんかすごい、いろんなところを節制されてる方なんだなっていう風に印象でね、うん、あと僕キンプリの岸くんが好きなんですけど、はい、ちょっとね、岸くんに結構似てる感じが、はいはい、たまに言われる、たまに言われる、ね、似てるよね、岸くん、岸くん、そう、そう、そう、だからかっこいいなと思って、うん、そのルックス的なところも非常にね、憧れがあります、はい、はい、ありがとうございます、はい、じゃあ次の質問どんどん、はい、いきますね、はい、いや次の質問、はい、はい、じゃあ2番、モデルジャパンにこう出場したこうきっかけとか、あ、そうですね、聞きたいですね、みんな気になると思う、僕ね、メタボだったんですよ。全然15キロぐらい今から太ってたし、うん、肌も汚かったんですけど、うんうんうん、まあ、僕やってるその医療機器 の、はい、その店舗 の、 そのコスモドクターっていうのをやってから、体重すごい痩せたんですよ。すごい、うんうんうん、痩せて、ね、さっき下で見てもらいましたけど、はい、痩せてアトピーもすごいめちゃめちゃ良くなって、うんうんうん、この医療機器すごいなってなって、そこから、まあ、フィットネスもちょうどジムとか行ってたから、はい、あ、じゃあこれをもう証明できる健康美の大会がっていうところでベストボディジャパンだったんで、実際出てたらめっちゃいい人多いじゃないですか。ああ、そうですね、ちょっと確かにシンさんを抜いて、うん、おー、人がね、そうだね、すごい間違いない、間違いないですよ、みんな間違いない、なんかテロップ入るよ、そんなことはない、入るよ、否定はしない、否定はしない、正しいとか、はい、いやでも本当にそういうのが医療機器で回復させていって、そのなんかボディメイクをするっていうのって、はい、なんか普段のトレーニングはやってないことだから、それを証明したいって思ったのが始まりでしたね。いや本当にね、うん、さっきめちゃめちゃ良かったですよね、うん、なんかね、そう、僕もなんか酸素ケアみたいな先ほどやったんですけど、なんかすごい性格が良くなったような感じがするんですけど、なるほどね、どうですか、だからちょっとトーンが優しいいつもねトゲトゲしたいろいろ話聞いたからそんなことあるしよ、そんなことあるということで、ね、本当に非常に、はい、いい経験をさせていただきました、いえいえ、また、はい、じゃあ次、はい、まあ、これすごいね、皆さん気になると思います、はい、初めて大会に出る方に、うん、こうなんか一つ、まあ、こう一番アドバイスするとしたら、はい、これを伝えたいとかありますか。もう出るって決まった人ですね。そうです、決まった人だったら、うん、
多分出るきっかけになってるとか憧れの選手が絶対いると思うので、うんうんうん、その選手に話しかけた方がいいと思います。出場する人って話しかけたりとか隣に並ぶチャンスあるじゃないですか、うん、ありますね。でも観客ってちょっと話しかけづらい、うんうんうん、だから話しかけるチャンスの切符を持ってるんで、はい、もう勝ちだろうが負けだろうが、うん、この人みたいになりたいって選手には絶対かけた方がプラスになることが多いと思う、はい、本当に。絶対即決待ってますね、みんな。あ、もうこんなのでもいっぱい来ちゃうよ、もう。でもね、それで刺激もらってて、僕も初めて東日本チャレンジした時に、はい、佐藤由紀人選手っていう、あ、はい、一騎打ちになった人とか、久留美沢聖也さんって言って、うん、まあ、医学療法士の方が、うん、まあ、活躍してパパでとかいうのを刺激もらってて、はい、その人に憧れやっぱあって、こう大会に参加してったっていうのがあるので、はい、やっぱり、ね、憧れの選手にいっぱいコネクトを取って、自分を高めていった方がいいですね。ダメですよ、みんなおっこすみたいな感じだよね。あなたですね。はい、あなたですね。もう本当に皆さんこうね、ぜひこう話しかけてあげたいですよね。はいはい、本当に非常にこう素敵なことだと思うんで。はい、そんな感じですね。はい。じゃあ次。はい。これはね、本当にもうこう後ろにいっぱいね、サッシュありますけど、はい、こう入賞する選手の共通点とかあったりします？なんかいろんなポイントあると思いますけど、うん、入賞、優勝、いろいろありますけど、はい、多分、それは地方大会で勝つのと、うん、日本大会で勝つのとは絶対全く別物だと思うんですね。自分もちょっと棚に上げて言うわけじゃないですけど、別大会だと思ってます、うん、僕は、うんうん、でやっぱ入賞する人は、まあ、単純にまあ人格者だし、うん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 、で学ぶ意欲ある素直なところがある、うん、だから負けて悔しいのは分かるけどそこからこうプラスに転じてる傾向がある、うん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 、謙虚。あ、全然ないな。それは否定しないです。でもね、うん、やっぱりね、すごい共通してるのが、うん、見たくなる選手かな。あ、勝つ人って。僕、シンさんの YouTube 見てて、はい、やっぱ見たくなる選手の一人なんですね。ステージングなり、うん、歩き方なり、うん、なんか、元アイドルやったんやな、みたいなところが、うん、どうステージングで、その評価されるかどうかももちろん大事なんですけど、うんうんうん、この人なんか見たくなっちゃうな、みたいな。嬉しい。ジェンさんとかね、ケント君も今来てくれてますけど、うん、やっぱり水戸大会とか気になっちゃって、うん、ね、見ちゃったっていうのは、ね、動画もね、なんか、あ、でも、ぜひぜひと思って、嬉しいですね、そのね、それはね、すごい感じます、うん、なんか見たくなる、見せる選手じゃなくて、実は他の選手が見たくなる選手が、勝ってる傾向がある、うん、ああ、確かに、でも気になるね、選手がやっぱ絶対出てきますもんね、そうですね、うん、それは絶対あるかなと、僕は思います。ありがとうございます、うん、皆さん今非常に貴重なね、ありがとうございます、ぜひ、うん、ありがとうございます、ね、本当に、はい、ということでね、あっという間なんですけども、うん、はい、じゃあ最後、あ、5つ目の質問です、はい、これね、もうみんな一番聞きたいと思う、はい、萩原さんにとって、まあ、ベストボディジャパン、モデルジャパンとは、はいはいはい、だとは、うん、モデルジャパンですね、はい、まあ、価値観が一緒の人がいっぱい出てるからそれとつながるきっかけになるところかなと思ってますね、はい、まあ、まあいいこと言うつもりないんですけど、うん、実際さっき言ったその選手とつながれたりとかトップ選手とつながれたり、はい、もうね、勝っていくことっていうかサッシュをもらうことよりもどっちかといったらそのこう順位が高い人と一緒にこう話せる同じ土俵に立つまあなんか切符みたいなイメージがありますね。だからサッシュってなんか持ってるとあ頑張ったねっていう1個の結果になるから、はい、サッシュ取るのはやっぱりいいつながりがよりこう良いつながりになるためにこう取っていくものなので、はい、モデルジャパンって僕の中でまあいい縁ができる、はい、特に男性の選手とまあいい縁ができるので、はい、僕ねめっちゃ好きです、はい、勝たなくても仮にだから絶対話しかけた方がいいです。あ、その通りですね。 あと、うん、ごめん、はい、どうぞ。あの応援してるお客さんとか、うん、あとね結構こう家族とかに、はい、なんかね、恩返しできる。あ、そうですね、いるじゃないですか、なんかね、応援してくれる人、うんうん、あの人たちに結果残すと頑張ったとか、うんうん、自分が出てるわけじゃないけど、うん、応援してと勝つとめっちゃ嬉しいじゃないですか、うんうん、あれができるのが恩返しできる結果で、うんうん、それがね、モデルジャパンとかベストボディジャパンのめっちゃいいところかな、うん、僕はね、すごい思いますね、うん、ですね、はい、あ、でもやっぱ本当に大会のね、そういうところもめちゃくちゃ魅力ですよね、うん、はい、ということで本当に5つのね、貴重な質問をね、させていただいて、本当に有料級だよ、有料にした方がいいよ、絶対これ、まあね、まあもうね、そうですね
はい、まあ、僕もね、菅原慎という名前でね、で萩原慎也さんという名前で、まあ、どっちも慎という字はこう慎むって書くんですよ。そうそうそう、はい、まあ本当に対照的なね、慎んでますか、全く僕は慎んでないけど、まあ、対照的なね、これが日本一と6位の子なんですもうそれはないというかね、改めて僕も今日この聖地に来まして、はい、もうね、本当にトップ選手のいろんなものを今吸収させていただいたんで、はい、ぜひね、会場でお会いした際は、あっすみたいな感じじゃなくて、あ、もう歌えた、さあ、その2人みたいな感じで、そんな大きい。もう、はい、一緒にね、ちょっとご縁をね、どんどんつなげていければと思いますので、はい、はい、続きよろしくお願いいたします。ということで、皆さん本当にご視聴いただきまして、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。グッドボタン、チャンネル登録、よろしくお願いします。ありがとうございます。バイバイ。